皆さんこんにちは、経営コンサルタントの中野です。今日は緊急速報があります。本日緊急速報がありました。先ほどわずか10分ほど前です、安倍首相、健康不安をもとに辞任を表明いたしました。民主党が与党になる可能性があります。与党になる可能性があるということで、ニュースの方行ってみましょう。ヤフーニュースでよろしいでしょうか。首相辞意の意向を固めると。で、詳細はですね、本日5時から17時からですね、あと2時間半ですね、今14時21分ですね、辞意表明と。共同通信、中身はありませんということですね。で、体調悪化、職務継続困難ということで、まあ、一応ですね、そのようなストーリーを描いているわけですけども、この裏にはですね、フリーメイソン、イルミナティ系でですね、何か非常に大きなですね、枠組みが動いててですね、でそちらの方で引っ張られてですね、もう安倍はもう終わりだと、自民党終わりだということになっている可能性が高いということでですね、ずっとですね、昨日のジャクソンホールから上げていたですね、ドル円も、一気にここで下がりましたね。一気に、107円手前で下がってきたんですけども、ここですね、共同通信の、発表がですね、解禁されてからストーンとしてですね、これはどのぐらい落ちたかというとですね、61ピプス、61.3ピプス落ちましたね。で、私のはですね、これは、一応ね、表示はデモですけど、デモじゃないけどね、180万円の利益がね、一瞬にして出ました。はい。で、私の方のね、プチリアル口座の方でもですね、一時ここで3万円の利益が出てましたね。ちょっとさっきね、ここで、ショートをね、暇つぶしにアイス食べながらショートを打ったんですけど、あれ知らないうちにポーンと落ちててですね、3万円、今は1万7000の利益ですね。はい。ということで、今日は大変なニュースが出てます。安倍首相が辞意を表明ということで、大きな時代の転換が来るものと思われます。安倍首相以外に誰が総理大臣できるんでしょうか。いないですね。とりあえずですね、明日からは副総理大臣のですね、麻生太郎がとりあえず、総理代行するというような情報が流れてますけれども、麻生太郎が本当にできるのでしょうか。民主党政権に押される可能性は非常にあると思います。それでは今回はこれで終わらせていただきます。千葉県松戸市よりトム・クルーズがお伝えいたしました。失礼いたします。